始めてごめんね。こんばんは。エンドさん、ハートありがとうございます。生活リズムは変わってない。変わってない。書き初めツイートで飛ばしてみたけど字が消えて感じました。ありがとうございます。何のツイートだ。 AKB のツイート。何のツイ AKB の公式ツイート、これか。これ映ってる、私の。あ、私の映ってるね、これ。これじゃあリツイートして、と写真載せておく。この前の3日から5日の航空券と4日5日のジョンマイラブのチケット。え、いつ ?2 月 ?3 日 ?5 日あ、2月かな。 2月かしら。これ私いつ書きましたかね。この辺か。これですね。2月3日舞台満席。マジ嬉しい、ありがとうございます。嬉しい、ありがとう。あれかな、団体様。これちょっとツイートしますね。これツイートしておくね。
うん、OK。 15分ぐらい経ったらちょっと私終わらねばならん、そういう所存で所存である。学校かもね、確かに学校だったらね、みんなと会える千秋楽はその前日になるかな、前日じゃないか、ちょっと私いつ何があるのかちょっと覚えてないんですけど、フロストさん、明けおめスタンプありがとうございます。18期オーディションに見通して、え、マジで誰どの子、え、嬉しいんだけど、本当に嬉しい。なんて子ですか、今やってる、今やってる、どの子だろう、めっちゃ見に行くのに。あ、ここにみんな推しメン書いてんだろう、そういうこっちゃ。誰だ、ちょっと入ってみよう、誰かのショールーム。チーム8、チーム8来た。チーム8って何、サンリオね、はいはい、星投げとこ、一旦頑張れってことで、みんな あ、やばい、初訪問で出ちゃうって、これいっぱいいますよ、もうすごい数いますよね、みんな頑張ってますね。ランキングを読んでおられる、出るじゃんよ、忘れてた、そんなの。ランキングを読んでおられる、ちゃんとの、なんて語る、すごい今日はね、そう初訪問で出るの忘れてた、てへっひひ、初訪問気まずい、欲しい人の時に来る、確かに、宮崎さんがニュこれ あんたこれあんた、え、すごい反応してくれてありがとうございます、めっちゃ嬉しい、知ってくれてるの私のこと。え、15分だったかなこれ、
し、まだ15分経ってないよね。嬉しい嬉しい。初訪問はね、自分とその子にしか出ないんです。そう、そうなんです。メンバーのショールームね、たまに地味に行くんだよ、あれ。私地味に行くんです。え、名前書いてくれたら嬉しい。初訪問と2回目すごい。でもみんな、あ、はいはい、もし鮭の友達？違うか。鮭ちゃんとの思い出語るって、鮭推しってこと？鮭推し？なるほどね。配信者のところに行って、みんな頑張ってますよ、ほんとね。頑張ってほしいです。あわよくば私推しと言ってくれる人が入ってほしいですね。はいはい、声バグってる、声量バグってる。はいとかって、ね、憧れてくれる人がいるって本当嬉しいですよ。私あとめっちゃ星集まってんだわとりあえずあの星投げとく、みんなに、配信してる子たちに。お話し会に来てる子で受けてる子いない？え、わかんない、それはちょっとわかんないな。でもね、受けたって子とかはいましたね。でもその後どうなったかみんなわかんないって感じ。いたね。これ、あ、ブロックごとに分かれてんだ、これ。これ大変だね。大変だね、これ。大変だね。頑張っていらっしゃる、私佐賀県内のオーディションで。佐賀県内だけだったからね。だったけど、ショールームは受けた人みんなさん、あ、そうなの？なるほどね、下克上ができるわけだ。すごいね。え、待って、今25分ね。みんな頑張っていらはる。15歳、あら頑張って、未来はこれからだよとか言うて、佐賀県ただ一人いればだけなのでミサのもう十分に厳しい。いやいやいや、私全然。でもね、ほんと可愛い子が多くて、てか佐賀県可愛い子多いんです、周りにいっぱい。私の友達もいっぱい、可愛い可愛い、めっちゃ可愛くて。そうで、だからほんとね、あとめっちゃななみんの幼少期みたいな子がいたの、めっちゃ可愛くて、
そう。だから。コメントしとこ。頑張ってるみんな。見た目でものすごくあれこれ言われて大変な仕事に過ぎると思う。もちろんあんま気にならないタイプだから大丈夫。18期ショールーム誰が審査してるの？視聴者の方。え、わかんない。本当わかんないよこれ。よくわかんないです。急に怪しい始めない。違う、これさ、じゃあ理由があるんだって。タンタンがカナダから帰ってきたんですよ。カナダに行ってて、タンタンさんが、私の親友のタンタンさんって人が行ってるんですよね。行ってて帰ってきてってなってるんだけど、おお歌ってるなってんだけど、なんかフィリピンママいるじゃないですか。フィリピンのお母さんがよく話す言葉をやってる、自分のお母さんがフィリピン人で、そのお母さんの真似やってるインフルエンサーがいるんですよ。そうそうそう、その人の真似を一生してくるから、もう私たち染まっちゃって。そう、そう、配信もう15分経った。バロナミさん、明けましてありがとうございます。みんな頑張ってる。大変ユニークなお友、ユニークなお友達ばっかりですよ。癖強いね、本当にみんな癖強いの。立ったよ。ほんと？サビの白さん、明けめスタンプありがとうございます。あ、サカさん逃げてしまう。わーお、知らなかった。I don't know。知らなかったです。あ、そうなんだ。だから、今日私ちょっと車運転したんだけど、車運転したんだけど、本当に人多くてびっくりしたんだけど、本当にマジでって感じで、すごい、みんなとても頑張ってる。これ20歳まで？違うか、これ何歳まで？20歳まで？これ、20歳までなのかな。18歳。みんな歌ってるし、何歳なんだろう。20歳までか。同い年っているってこと、もしかして。え、私推しの人誰？ちょっとみんな分かったら教えて。めっちゃ行く。めっちゃ行くって言って。え、嬉しい、本当に嬉しい。そういうのは頑張れる。気になる子は私あんまりね、見れてないからちょっとあれなんだけど、うん、私推しの子がいたら教えてください。全部、すべて、もう隅から隅まで。よろしくお願いします。ってことで。
今日可愛いでしょ、これ。これ私、ジーンズ、オン、ジーンズ。これもジーンズなんだけど。これ、このジーンズ生地のやつ、可愛いでしょ。じゃあ私もオーディション受けるときはミスさんに憧れてって言うとく。受けれませんが。受けれないんかい。受けれないんかい。ね、私をしてくれてるセンスのいい子はどの子なのか、よろしくお願いします。それでは園長さん、奥義ありがとうございます。それでは私もうね、行かねばって感じなので、終わってセットアップじゃないの、終わってまあ夜ワンチャンショールームができたらまたそこでお会いしましょう。明日はね、明日は夜できると思います。ほんじゃ1520人の、あ、じゃあランキング読んでないよ。私ランキング読んでない。13位ハリーベルさん、12位つむじかでさん、11位つりりんだるまさん、10位園長さん、9位ベルちゃん会長さん、みさんは、8位しゅんごさん、7位オムライスさん、6位ゆうまさん、5位あめさん、4位 MT07 さん、3位サプローのアミさんに、フロストさん、1位アネさんでした。ってことで1520人の皆さん、本当にありがとうございました。私は今からあの久しぶりじゃないけど、あの宮崎さんとタンタンさんとお会いしてきます。久しぶりなのでお会いしてまいります。明日、おーすごいじゃん。明日夜になると思います。それか今日の夜もう一回やるか、お願いします。それじゃあお願いします。じゃあ1592人の皆さん、本当にありがとうございました。バイバーイ。私推しの子の創作よろしく。よろしく。バイバーイ。ありがとうございました。